確かにずっと見てられるなこれ。した？ああもう。アップロード配信が一番先に見られると思うけど。どこに固定できないかなこれ。ホーローのやつも大丈夫なんかな、この USB のあれやっても、コーヒーの。大丈夫じゃない？だって直火でお湯沸かすじゃん。ただ急に溢れ出るっていうお湯が。なるほどね。
そこは電気がつくから明るいか。うん。やっぱ裏か。うん。同じ向きにしてなんか意味があんの？せっかく触ったのに全く同じ向きに直ったんですけどなんかそれ意味あんの？いや別に。消えていくんですけど。マグマみたい。ボルケーノホテルで見た夜の火山みたい。まあでもこれ10個ぐらいあれば。なるほどね。写真ツアーみたいなもんやね。アクティビティだよねこれも。地味な。アクティビティなんですか、写真ツアー。そうでしょう。写真ツアー。これ撮り始めてから30分ぐらい。
うん3、4本で30分、もうちょっとあってもいいか。うまくつくかな。もしかして山だった僕。うんだいぶ風がこっち向きがおだいぶいい感じに燃えてきた。確かにずっと見てられるなこれ。うんついた？ああもう。ついた？うん。そこ動画の邪魔だよ。あの動画はこう実際座ってから使う画像だからいいの別に。いい感じ。いかがですか？あったかい。顔が映らない。まあ確かにね。親父のソロ焚き火。いい画像ですよ。写真なのか動画なのかがわからないぐらい止まってます。